はい、こちらには3月22日東証2部から第1部銘柄指定となりました証券コード9768イデアの代表取締役社長細田正弘さんにおいでいただきました。細田さん、おめでとうございます。今日から東証1部銘柄ということになりました。どんな気持ちですか？ありがとうございます。弊社は1953年に民間初の気象予報会社として創業いたしまして、来年創業64年、設立50年を迎えます。1985年に店頭登録させていただきまして、設立50年までにはですね、一部上場を果たしたいと考えておりましたけれども、この度一部上場銘柄としてご指定をいただきましたこと、大変感慨深く、身が引き締まる思いでございます。引き続き上場企業としての責務を果たしまして、皆様のご期待に応えられるよう、業用の拡大と企業価値の向上に努めてまいりたいと思っております。その節目を前にしての、はい、一部指定というのはおめでとうございます、ね。はい。新しいステージに立ちましたイデア、改めてですね、事業内容のご紹介をしていただきたいと思うんですが、はい、社名がひらがなで、なんか私なんか一見するとネット関係の会社かなと思ったりするんですけれども、はい、上場もうすでになさってますから知ってる方はいらっしゃるんですけれども、初めての方もいらっしゃると思いますので、改めまして事業内容のご紹介を、ね、はい、一つしていただけますか。先ほど申し上げましたように、弊社は1953年に民間初の気象予報会社として創業いたしまして、現在は資本金31億7千万、従業員数は連結で約910名でございます。連結子会社につきましては、そこにお示ししてある通り4社でございまして、事業概要は社会基盤の形成と環境保全の総合コンサルタントでございます。本社は東京の世田谷駒沢にございまして、支社支店は北海道から沖縄まで15拠点ございます。また横浜、静岡、大阪、沖縄の4つの研究拠点がございまして、このほか全国に44箇所の営業所を展開してございます。また、海外にはタイにございますアジア工科大学院にイデア R&D センターが、それからインドネシアとフィリピンには海外事務所がございまして、中国とタイには合弁会社がございます。そうですか。それ業務内容はですね、先ほどお話ししましたように、はい、社会基盤の形成と環境保全の総合コンサルタントでございまして、はい、社会基盤や環境保全に関わります企画調査分析予測評価、うん、それから最後の計画設計維持管理まで全ての段階におきまして、 お客様のニーズに最適で、はい、付加価値の高いサービスを提供しております。環境社会基盤整備、先ほどお話ししました、ね、社名のイデアでございますけれども、はい、これは社会基盤のインフラストラクチャーの I、はい、それから災害のディザスターの D、はい、環境エンバイラメントの E、はい、快適性やアメニティの A を合わせた当社の事業フィールドを表しております。あ、そうですか。プラソンの、ね、そうですね、イデアでもあります。そうですね、それでは少し詳細な業務内容をご紹介させていただきます。写真も持ってきていただきました。そうですね、はい、まず私たちを取り巻く全ての、陸海空全てのフィールドにおきまして、水質、低質、流況、それから大気質、排ガス、騒音、振動、土壌、悪臭などですね、はい、環境調査をお客様に精度の高い情報を提供しております。それから港湾や空港、発電所、工場、道路、橋梁など、はい、これらの建設が環境に及ぼす影響というものをですね、予測評価解析をいたしまして、環境に配慮した、計画づくりというもののですね、支援をしております。それから次にですね、ダイオキシン類、それから農薬、はい、重金属をはじめとしたさまざまな有害化学物質、はい、これの測定分析を行いまして、身近な生活環境における環境リスクの把握、それから評価を行っております。さらに
豊かな環境を保全し、その多様性を引き継いでいくためにですね、生物多様性、これの評価、変化要因の解明、これらを行いまして、自然環境の保全や再生、これに関する具体的な手法の提案を行っております。またその情報関係ではですね、気象と健康の関係を解析いたしまして、健康予報、健康天気予報といったものサービスを行っております。気象情報、健康天気予報というのはいいですね。もう一つの大きな、事業でございます、建設コンサルタント事業におきましては、河川、それから港湾、海岸などのですね、整備計画とともに、治水計画、高潮、高波、津波、これらの災害の対策などですね、さまざまな災害対策のプロジェクト、これを立案し、また皆様の安全で快適な暮らしのお手伝いをしております。またその社会基盤であります道路とか橋梁、こういうものの構造物の設計、それから計画、またこれらの建物の構造物を大事に長く使っていくための点検や維持管理、これらも行っております。さらにそのもともと気象会社が始まりましたけども、気象予報技術、これとあと洪水予測、氾濫解析技術など活用いたしまして、危機管理計画の作成や災害時対策マニュアル、これらを作成いたしまして、さらに防災体制づくりをサポートする、それから災害時発生時には被災状況の速やかな調査、それから復旧計画、これなどを策定しております。またその海外ではですね、アジア中心といたしました開発途上国におきまして、当社の技術力を生かしまして、その社会インフラ整備、これと、環境の保全についてのコンサルティングサービスを行っております。私たちが安心して生活、健康で生活していく上でなくてはならない会社ということですね。そのイディアの業績の数字をこちらに持ってきていただきました。現在のですね、業績動向と、それから今後の業績見通しにつきまして、売上高とですね、利益の面からちょっと推移からですね、ご説明させていただきます。そこで示してございますのは、その水色の棒が売上高、それから黄色の棒が営業利益、濃い青色の棒が当期純利益を示してございます。で、横軸は左側から2015年12月期、2016年12月期の実績、が続きまして今期から3カ年の19年12月期までの計画を示してございます。で、前期でございます16年12月期はその受注済みでございました大型の環境モニタリング、これが工事の延期によりまして、実施できなかったことがございまして、その前の年と比べますと減収減益となりましたけれども、今期からはですね、今期からの3カ年につきましては、売上利益とも順調に伸びる計画としてございまして、今期の売上高は前年対比で約 6% 増、営業利益につきましては 20% 増、予定しておりまして、現在足元の受注につきましても好調でございます。増収増益で見通しでスタートということですね。そのイデアの強みを次にご紹介いただけますか。私どもの強み、大きく2つあると思っております。1つはですね、冒頭にご説明したその社会基盤や環境保全、これに関わります最初の企画、それから計画からですね、最後の維持管理、これまで全ての段階におきまして一貫して付加価値の高いサービスを提供できるということでございます。それからまたもう一つはですね、ここにお示ししております研究拠点、4つの研究拠点とですね、イデア富士イノベーションセンター、これを軸にしまして技術開発や人材育成を行いまして、他社とも差別化を図っているところでございます。で、例えばですね、その静岡にはございます環境創造研究所、そこでは海水と淡水を用いました生物の実験やですね、研究、これらに加えまして、さまざまな化学物質、これの高度な分析やリスク評価、これなどを行っております。分かりました。それから神奈川の横浜にございます国土環境研究所、ここでは主に予測評価モデル、これの開発を行っておりますし、
大阪にございます食品生命科学研究所、ここでは食品中に含まれております化学物質等をですね、分析しまして、そのリスク評価を行っております。わかりました。それから沖縄にございます、亜熱帯環境研究所、ここでは亜熱帯地域特有の環境をですね研究いたしまして、それに基づきます実験とか研究を行っております、はい、それからそこにあります富士イノベーションセンターですね、ここにつきましては毎年階層別研修やさまざまなその技能のですね技術の研修を行いまして、業務に必要な資格取得の支援等も行っております、はい、かりました。今後のビジネス展開についてですね、私ども2016年から3カ年の中期経営ビジョンを立てましたけれども、イノベーションとマーケティングによる市場創生、新規事業の展開と海外事業の拡大によりますスローガンに、イノベーションとマーケティングによる市場創生、新規事業の展開、それと新しい技術の開発、グローバル人材の育成確保と海外事業の拡大、はい、コーポレートガバナンスのさらなる強化、これを重要課題を3つの重要な課題を中心に、はい、私ども今後10の重点事業分野を定めまして、はい、今後業務の拡大に図っていこうと思っております。そこに示してございます。10の、はい、分かりました、今後は楽しみですありがとうございます。最後にですね、はい、番組を見ていただいてます投資家の皆さんにメッセージを一つお願いいたします。わかりました。弊社は安全安心で、快適な社会の発展と恵み豊かな健康の保全と継承を支える総合コンサルタントとして社会的な使命を果たしてまいりますので、株主の皆様をはじめとしますステークホルダーの皆様におかれましては、今後とも一層のご支援とご指導を賜りますようお願い申し上げます。当初一部指定となりましたイデア株式会社の代表取締役社長細田正弘さんにおいでいただきました。どうもありがとうございました。